今夜巡航艦隊が真空トンネルから帰還しました。 DAA によると新たに発見されたアルファ P0159 は死んだ星であることが確認されました。彼らは泉の死にお前が関係していると言ったが、私は信じない。お前は仲間を手にかけるような人間ではないと知っているからな。見てみろ、私は化け物になった。お前も同じ目に遭いたくはないだろう。だから遅かれ早かれお前もこの道を歩むことになる。私たちを救えるのは彼女だけだ。お前はあれが彼女の元にあると知っているんだろう。私は彼女に会った。その日が来るまで誰も彼女に近づいてはいけない。俺もな。相変わらず自分勝手だな。そんなことをしてお前に何の得がある。裏切り者に説明する必要はない。私たちをそんな言葉で呼ぶのか。自分がどこから来たのか忘れたか。せいや、裏切り者はお前だ。アルファ P0159 の正確エネルギーが使い果たされたのは間違いありません。私たちが見ているのは3億年前に宇宙の彼方から放たれた最後の光に過ぎないのです。アリノスはいつから天文情報に興味を持つようになった。さあ、真空トンネルのせいですかね。これほど宇宙に近づいたことは未だかつてなかったことですし。検証に挑むだけで報酬を受け取らないなんて、単純にその人たちに恨みがあるのかと聞きたくなりますよ。あんたたちはそういう人間関係についての情報を集めるのが一番得意なんじゃないのか。それにもしかしたら俺もその検証リストに載ってるかもしれない。明日の夜は狩猟日です。遊びに来ませんか。興味ない。例のものは。言っておきますが、周囲の視線に気をつけてくださいね。どうぞこちらへ。欲しいものが見つかるといいですね、お姉さん。ついてこい。